行きが発車いたします。ドアが閉まります。ご注意ください。この列車は塩釜から先は仙石線で運転しますのでお気をつけください。駆け込み乗車はおやめください。無理なご乗車はおやめください。駆け込み乗車はおやめください。無理なご乗車はおやめください。行きとなります。まもなく3番線に遠行き止まりの列車が参ります。危ないですから黄色い点字ブロックまでお下がりください。この列車は2両です。折り返し13時30分発普通仙台空港行きとなります。本日も JR 東日本をご利用くださいましてありがとうございます。3番線に停車中の列車は13時30分発普通仙台空港行きです。発車までしばらくお待ちください。この列車は4両